4日金曜日、片田井戸町の私立片田幼稚園で、片田幼稚園の園児と片田公民館アートフラワー講座生がコサージュ作りを行いました。これは片田幼稚園の園児が1年間栽培してきたマリーゴールドの花を摘み、その花を使ってハンカチの草木染めをした活動をもとに、幼稚園児の一番思い出に残る花を使ってコサージュを作ろうと企画されたもので、近くにある片田公民館のアートフラワー講座生の方々が染色した花びらでコサージュを作り、今月23日に実施される幼稚園の修了式にみんなで揃ってつけようと取り組んできたものです。公民館講座は講座で学ぶだけでなく、学んだことを地域に還元していくことも目的の一つとしており、この日は講座生8名と片田幼稚園の5歳児22人が交流を図りながらコサージュをとても楽しそうに作っていました。はじめに片田公民館山口悦子館長が、皆さんが自分の手で作った世界に一つだけのお花を胸につけて素晴らしい修了式を迎えられるように今日は頑張って作りましょう、大きくなってもきっと良い思い出として残っていくことと思いますと挨拶しました。その後コサージュを作る際の注意点や道具の使い方などが講師の先生より詳しく説明され、待ちに待ったコサージュ作りが始まりました。子どもたちは慣れない手つきで講座生が準備をしてくれた花びらを一枚一枚貼り付けていましたが、指に糊がくっついてなかなか作業がはかどらなかったり、細かい作業に悪戦苦闘しながら一生懸命作っていました。園児たちが困った顔をしていると、講座生の皆さんはニコニコと笑顔で作り方のアドバイスを行うなど、子どもたちとの交流を深めながら作業を進めていました。子どもたちの作業が一通り終わると、最後に片田公民館アートフラワー講座の宮崎須賀子先生が一つ一つ仕上げ作業を行い、思い出がいっぱい詰まったコサージュが次々と並べられました。この催しを開催した片田幼稚園は、公民館や地域の方々のご協力により子どもたちにとって素晴らしい思い出となる作品を作ることができました。これからも地域の方々との交流を図ることで地域の絆を少しでも深めていただければと思いますと話していました。